ハロハロ。ことわざを使って英語を学びましょう。今日のことわざは、板倉殿の冷えごたつ。火の打ちどころがないこと。板倉殿とは江戸前期の幕臣で、家康、秀忠、家光、家綱の四代に仕えた板倉重宗のことです。父、勝重の後を継ぎ、京都諸士大を務めましたが、公平無私、かつ明快な裁きは誰もが納得。その勤務ぶりは、一点の火の打ちどころがないと称えられました。そこで、火がないと火がないをかけて、重宗のことを冷えごたつと洒落て言った言葉として広まったとされています。ちなみに、お父さんの勝重も優れた人物として知られていますが、名奉行大岡越前の大岡政談に取り上げられた逸話の中には、実は板倉親子のお話がいくつかあるそうです。興味のある人はチェックしてね。この言葉は英語ではこんな風に表現するよ。Leave nothing to be desired. 今日のチェックポイント。Leave. 丸々を残す。放置する。Nothing. 何も丸々ない。Desire. 丸々を強く望む。要求する。ちなみに、この英語の表現は、直訳すると、要求されるものは何も残していない。つまり、全く申し分がない、火の打ちどころがない、という意味でよく使われるフレーズです。その人の言うことなら誰でも納得。それだけの信頼を勝ち取るには大変だけれども、でもその栄誉を手に入れるだけの価値はあるよね。そんなパーフェクトガールをアリサに目指すわよ。ということで、今日はこの辺で。それでは次回をお楽しみにね。See ya!